塩野香織さんです。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。今日は京都の歌、はい、あの以前ねこの番組でもね歌っていただいて喋らせていただきましたが、はい、鴨川情けもう大好きな歌で、うん、あのカップリングの曲なんですが、今頑張っている赤い橋のカップリング曲なんですけれども、うん、こちらもすごく皆さんが歌いたいと言ってくださる曲で、聴、うんうん、いていただくと、うん、あの歌いごたえがある歌だねって、うん、ああ言ってくださるので、ぜひ皆様にもたくさん歌っていただきたいと思っております。どうしてもやっぱりあのカップリングだと、はい、ちょっと PR の度合いがちょっとそんなに ね、A 面の曲よりは弱いかもしれないんですけど、はい、うん、でも気持ちとしては、うん、やっぱりあの両 A 面のような、そうでしょ、はい、こちらもどんどん押していきたいなという、うん、だから鴨川の付近の、はい、関係はいいですね、うん、絶対になかなか行けないんですけど、なかなかね来れないでしょうけどね、はい、うん、いいお店もたくさん、そう、あの京都には鴨川を美しくする会とかね、あ、はい、ちゃんとあの天皇さんから勲章をいただいた、そういうすごいあの活動をされてる皆さんがね、はい、たくさんおられますから、もう皆様そういう方にも聞いてもらいたいです、はい、お届けできるように頑張ります、はい、それでは曲紹介をお願いします、はい、作詞滝野英二先生、作曲源哲也先生の一曲です。鴨川情け聞いてください。どうぞ。せめて人よ、鴨川